よし、マジで頼む頼む。あー、なんで銀ばっかりなの。どれだって。まあ、ありがとうございます。よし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 、来い、いいのが気がする。おっしゃ、キンキンキン、頼む頼む。どうも皆さん、おはこんばんにちは、イスゲです。ということで、今回もガンダムバトルオペレーション2を実況プレイしていきたいと思いまーす。チャンスということで、はい、今回はガシャ会でございます。ということで、新機体来ております。はい、まずはジムナイトシーカーですね、はい、こちらの機体コストがすごい低いんですけど、なんか性能がいっぱいあって、ちょっと特殊なね、あのスキルがあるんです。まあ、まず当てないと意味がないんで、なんとか当てていきたいんですが、まあ、その前にもう一機体ありまして、陸戦型高機動、陸戦高機動ザクだったかなっていう新しい機体が、はい、出ましたので、そちらの方もね、今回狙っていきたいというか、そっちの方が欲しいかな。はい、すげえザク好きなんで。ということで、今回は最高20連引いていきたいと思います。で、いつも単発ずつ引いてるんですが、はい、まあ前々回とかから結構ザクの種類がいっぱい出てますので、そちらも狙うために20連引くんですが、10連10連でいきたいと思います。はい、いつも単発なんですけど、しっかり10連でやっていきたいと思います。で、今回はね、ちょっと当たったとしても実戦まだ行けないかもしれませんので、ちょっとガシャ会になるかもしれません。当たった時は演習場に行きましょう。ということで、あちらの方でガシャ引いていきたいと思います。では行きましょう。はい、ということで、こちら今だけ抽選確率大幅アップ、星3ジムナイトシーカー。こういう任務が難しいんだよ。ということで、はい、何のことやらって感じですが、まあ、こちらの方ですね、はい、ジムナイトシーカーと今回は、陸戦高機動型ザクなるものが来てますので、狙っていきたいと思います。では早速10連いきましょう。今回65個あるんで、全部引こうかな、分かんない、とりあえず20連引いていきましょう。いきます。当たったら終わり、お願いします。さあ、ということで1回目、これはミディアですね。来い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 、ザク来い、ザクよザクよ、来るんだ。お持ってない機体は嬉しいですね。グーフさん、ありがとうございます。次、これ2回目ですね。さて、来るか、持ってない機体来い、持ってる、次、うん、なんか勢いがあるね。さあ3回目、さあザクザクまあ持ってないから OK。 次4回目、はい4回目、頼むよ頼むよ、来い、ザクでいいから来てください。次、お5回目、ガウ、これ金箱来たら大体確定です。来い、銀かよ、でも、おー、高機動型ザク、高機型レベル1ってことは400コストですね。ありがとうございます。次ミディア6回目ですかね。さあザクよ、来いザク、いっぱい来いザク、また来2回。さあ7回目、来るか、ザクでいいんだよザクでいいんだよザクで、うーん、おー来た、ガウ2回目、金箱来たら確率は非常に高い、うーん、銀だが、はい、あー、これ終わったパターンやないかい。お、まだあった、でもミディア
これラストですね、多分10連目ですね。ザク来てくれんかね。はい、ってことで、まあ、当たりは高機動型ザク、高機型のレベル1、コスト400ぐらいですかね。いやー悲しいなガウ2回来たんですけどね、でもなんか来そうな気がします。はい、ということで20連目いきましょう。さあということで11連目お、ガウだ、ガウ確定。しかもこれはなかなかいい演出。金、あーなんでそこ銀なの。あーこいつは嬉しい、プロガンの二刀流ですね。あー金が来ないよ。さあザク、もうザク来てくれ、ライザベルばっかり。3回目、カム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 、はい次、よしよし、ガオ率高いぞ。4回目、金来い金来い。なんで銀ばっかやねん。でも可能性はあるか一番いらねえ一番いらねえ君。さあ、もう意気消沈ですね。さあ、もう何でもええよ、来てください。待ってるって、いやーマジで頼むよ、来てくれ。カモンザク、なんでやねん。よしカウカウ、もういいから金出してお願い。わあ銀ばっかりやけなんて。さあ来い、あーと、よしよし、かガウ率高いけど金来ないんですけど。じゃあマジか、可能性あるか。あーいらない、いらない、おお、こいつはなんか来そうな気がする。あーいらねえ。はい、ということで外れましたね。悲しい、ちょっと悔しいので、あと10連いつも通り引いていきましょう。最後の10連いきましょう。はい、ということでいつもの大人の力で30個貯めてきましたので引いていきたいと思います。もうこれでラストですね。これで来なかったらもうね、今週は終わりです。正直ジムナイトシーカーにそこまで頑張るのかっていうのもあるかもしれませんが、まあとりあえず今月はね、あのトークンは結構貯めたやつなんで、実質今、はい、4野沢さん、野沢さんだっけ、まあ4ちょめちょめちょめ円しか使ってませんのでまだいいかなと。はい、ということでこれがラストですね。いきましょう、お願いします。カモンくれって、こい、あーまあ悪くない、いやープーオッケー、いやドン、こいやこねん、はい、よしマジで頼む頼む。あーなんて銀ばっかりなのドラッツまあありがとうございます。よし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 、
ありがとうございます。さっしゃ、レベル3ってコスト300じゃない？いやー、きたー、よしよしよし、3回行っちゃったよ。なんでザク来ない？いやー、よかった、最後の最後に来てくれましたよ、ありがとうございます。はい、ということでなんとかジムナイトシーカー当てましたので、今回ちょっとね戦場の方には行けませんが、ちょっと、性能を見ていきたいと思います。はい、ということでこちらジムナイトシーカーレベル3コスト300でございます。汎用機ですね、地上宇宙両方ともいけます。はい、ということで読んでいきましょう。機体 HP 13500、体実補正11、体尾11、体格8、射撃補正25、格闘補正5、スピード110、スラスター65でございます。はい、ということで、武器の方見ていきましょうか。とりあえずメインはプルパップ装備してるんですが、この子ね、驚くべき武器数でございます。こちら見てください。はい、ハイパーバズーカ装備することができます。なんとこれ結構ね強いと思うんですよね。この子が結構なんていうかな、射撃メインですので、だったらブルーバップの方がいいのかな。でまあ300コストだから、しかも汎用機なんで、まあ、バズーカ安定かなって感じしますね。はい、ということでとりあえずバズーカ装備しておきます。ショートカットちょっといじらせてください。それからビームサウル、それレベル5でも装備しておきましょうか。はい、ビームサウルは相変わらず普通のやつですかね。うん、普通のやつですね、威力の低いやつです。それから東部バルカン、いつものあまり強くないやつですね。はい、それからハンドグレネード E ということで、こちらのグレネードはですね、威力はそこまで高くない、いや高い方かな、まあ、まあまあですね、グレネードとしては普通ぐらいなんですけど、範囲が結構広いらしいです。はい、なんでまあちょこちょこ稼ぐのにはいいかなって感じですね。射撃補正も高いですのでダメージは出るかなと思います。はい、でこの機体の一番面白いのがスキルなんですよ。こちらご覧ください、ドン。ということで、上から順にいきましょう。極武ショックアブソーバーレベル3、レベル3、これ面白いですね。すごいジャンプができるってことですね。はい、ジャンプした後の足の負荷もすごい軽減されるっぽいですね。それから緊急回避制御、いつものやつですね。で空中制御プログラム、ジャンプ中に追加行動が可能になるってことなんで、これあれです、なんだっけ、ジム、なんやらジム、パワードジムだっけが持ってるやつだと思います。そうですね、パワードジムがこれ持ってる、もう一回多分ジャンプできるやつじゃないかな。で滑空機構、これもなんかあった気がするな、パワードジム。だから本当空中戦というか、空中で結構面白いトリッキーな動きができるっていう機体ですね。これ結構好きですね、次こういう機体。それから構成のバランサー、これ非常にいいですね。やっぱこれがないとバズ格はできませんので。それから皆さん、この子の一番のポイントがこれ、これがね、すげえ、もうすんごい面白いと思う。うん、支援砲撃発動時、着弾座標役となるってことで、意味わかりますかこれ。例えば敵が4機いるとします。でイスゲがこの機体で突っ込みます。そしたら敵に支援爆撃をするんじゃなくて、イスゲに対して支援爆撃をすることができるんです。つまりどういうことかっていうと、敵さんを自分のところに引きつけて、そんで敵さんがわらわらわらって来たところに味方さんが爆撃をしてくれる。そしてイスギは回避行動をすればこっちには当たらないし、まあ当たるんだけど、まだ当たったとしても爆撃って必ず1残るんですよ、 HP 味方のね。そうそうそう、だからもしかしたらワンチャン敵の機体を3機ぐらい持っていける可能性とかも出てきます。これでそこね、すごい面白いと思います。そういう動画を今回
取れれば、今回じゃない、次回か、次回取れればなと思っております。それからアンチステルスですね。これ300コストなんで、まあ、正直厄介くらいかな。はい、まあ、敵に厄介がいたら狙いましょう。まあ、ということでこの機体こういう性能でございます。まあ、大体わかりますが、ちょっと乗っていきましょうか。はい、ということで演習場の方に行きましょう。はい、今日も来ました、この戦場ということで演習場を遊んでいきたいと思います。まあ、とりあえずですね、動きはこんな感じですね。やっぱ強襲とかと比べるとそんな速いってわけでもないですね。それからブースト移動しましょう。うん、これも特に重いわけでもないし、普通の機体って感じかな。ほんでこの子の面白いのは空中でどれだけ動けるかっていう点ですので、一回回復しまして、じゃあジャンプしましょう。1、2、3、4、5でもう一回で緩やかに落ちる。これが緩やかなのかな。一回横にジャンプしましょうか。スーン、緩やかに落ちる。ちょっと一回ブースト回復します。1、2、3、横に行ってもう一丁。うん、なんか気持ちゆっくり落ちてる感ありますね。それからブースト2連ジャンプすることで非常に遠くに移動できますので、だから自分にマーカーつけて敵が来たところで、まあ、回避もいいですけど、こうやってジャンプでこうやって逃げる、こうやって逃げるのもありですね。面白いですね。OK、ではバズーカ打ってきましょう。バズーカ変わんないですね、いつも通りでございます。で次格闘、下角、いつも通りで、グレネードでバルカンって感じですね。ちょっとグレネードの範囲を確認しましょう。ここら辺投げます。はい、うん、入る。しかも汎用機に対してあれだけのダメージが入りますので、結構な距離ですね。バズーカじゃ届かないところも当たりますので、グレネードはどんどん投げていった方がいいかもしれないですね。ちなみにこの墜落都市とかも結構ね、建物の裏とかに隠れてる人いるんで、結構その裏反対側ぐらいまで投げると爆風で多分当たる可能性が非常にあります。うん、今ねブーストのカスタムパーツつけてるんですけど、ワンチャンありますね。はい、ということでジムナイトシーカーなんとか当てることがねできましたので、はい、皆さんもねこの機体面白いですのでね、使ってってください。結構ねマニアックな機体というか、すごいなんかテクニシャンな機体ですので、使ってて面白いと思います。ということでご視聴ありがとうございました。次回は実戦やっていけたらね、撮っていきますのでよろしくお願いいたします。ということでお疲れ様でした。